庭用ミシンであっという間に作れてゆったり履けるふわゆる簡単ソックスの作り方です。使用する型紙は4枚、型紙はマフォンのホームページで販売しています。概要欄にリンクがあります。縫う場所は3箇所だけ。ロックミシンがなくても大丈夫です。ニット生地用の糸と針を用意すれば家庭用ミシンだけで完成できます。ゆったり履けるサイズ感のソックス、ルームソックスとしてはもちろんお出かけにも履いていけます。この動画では裁断から縫製まで丁寧に解説しています。初心者の方でも動画を見ながらゆっくり縫い進めれば大丈夫です。違う柄の端切れを組み合わせたり、お洋服を縫った残りの端切れで作るのも可愛いです。お家で素敵なソックスを作ってみてくださいね。Let's start sewing。 用意するもの、本体にマフォンのリバーシブルジャガードニット生地長さ50センチ、履き口にスパンフライス生地長さ10センチを使います。今回本体に使うのは黒アイボリーのコクリコ柄です。マフォンのリバーシブルジャガードニット生地は裏側は色が反転します。どちらの面でもお使いいただけます。マフォンのニット生地は縫いやすいのでご家庭にあるミシンで簡単に縫うことができます。ミシン糸は必ずレジロンなどニット生地用の糸をご用意ください。ミシン針もニット生地用をご用意ください。針先が丸くなっており、ニット生地を縫いやすくなっています。押さえ調節機能があるミシンの場合、押さえを軽めにすると縫いやすくなります。準備ができたら縫っていきましょう。1、裁断します。生地の上に型紙を置いて裁断していきます。裁断時には生地の方向にお気をつけください。ニット生地は縦横で伸縮率が異なります。縦方向は伸びにくく、横方向は伸びやすいです。型紙を置くときは型紙に書いてある矢印と生地の縦方向、伸びにくい方が平行になるように型紙を置きます。生地の縦横方向を間違えると履けなくなってしまいます。十分ご注意ください。裁断していきます。生地を半分に折って型紙3枚を置きます。重しに使っているのはテトラウェイトです。作り方はマフォンのブログでご紹介しています。概要欄にリンクがあります。ずれないように裁断していきます。裁断できました。スパンフライス生地も縦横の伸びにくい方向を確認してから型紙を置いて裁断します。すべてのパーツが裁断できました。本体生地は大きい方から前、後ろ、底になります。縫い代が 6mm と狭いため、合い印はチャコペンなどで印をつけてください。2、後ろと底を縫います。本体の後ろと底を用意して中表にして合い印を合わせておき、クリップで留めます。赤線部分を縫います。縫い代は 6mm です。始めと終わりは必ず返し縫いしてずれないように縫っていきます。後ろと底が縫えました。マフォンの生地はほつれにくいので生地端の処理はせずそのままで大丈夫ですが、気になる方はジグザグミシンをかけて処理してください。3、前と後ろ底を縫い合わせます。先ほど縫った後ろと底を開き、前部分を用意し、後ろ底部分とぴったりと中表になるように合わせて、
合い印を合わせてクリップで留めます。赤線部分を縫います。縫い代は 6mm です。縫い始めは必ず返し縫いして、かかと部分はつま先側に倒し、脇、つま先、脇を縫っていきます。かかとと交差する部分は先ほど縫った半円の縫い始めと縫い終わりにちょうど重なるように縫います。半円の縫い目より内側を縫うと生地がよれ、半円の縫い目より外側を縫うと穴が開いてしまうのでお気をつけください。そのまま縫い進み、つま先、反対の脇を縫っていきます。反対側のかかとも先ほどと同様につま先側に倒し、後ろ底を縫った時の縫い目に重なるようにして縫います。最後まで縫って返し縫いして終わります。本体ができました。4、履き口を縫います。履き口のスパンフライス生地を用意します。輪になるように中表に半分に折ってクリップで留めて赤線部分を縫います。縫い代は 6mm です。ここでも縫い始めと縫い終わりの返し縫いは必ずしましょう。縫えたら縫い代を割って出来上がりの形に整えます。先ほど縫った本体を用意し、履き口を本体の内側に中表に入れ、合い印を合わせてクリップで留めます。スパンフライスの方が本体に比べ少し短い作りになっています。少し伸ばすようにして合い印を合わせて留めてください。赤線部分をぐるりと一周ミシンで縫います。縫い代は 6mm です。履き口になるため縫うときは少し伸ばしながら一周縫います。縫い始めまで縫えたら最初の縫い目に重なるように数センチ縫い、返し縫いして終わります。最後に今縫った部分の縫い代に一周ジグザグミシンをかけます。履き口は着用時に目につくところなのでジグザグミシンをかけておくと見栄えもよく、生地が3枚重なった縫い代も落ち着きます。縫い始めまで縫えたらそのまま数センチ重ねて縫い、最後は直線縫いで返し縫いして終わります。もう片方も同じように作ればふわゆる簡単ソックス完成です。あっという間にできる簡単ソックス。とっても可愛くゆったりした履き心地、きっと手放せないアイテムになるはずです。同じ型紙を使い、ロックミシンの細ロックという縫い方を使えば縫い代がアクセントになるふわゆるソックスができます。こちらも作り方を動画でご紹介しています。ぜひご覧になってください。概要欄にリンクがあります。お気に入りの生地でお好きな縫い方でお家で素敵なソックスをたくさん作ってくださいね。Happy sewing with Mafon!